皆さんこんにちは。今日はですね、花の分解を、説明したいと思います。皆さん家の周りの花でスケッチは、してみたでしょうか。今日は逍遥の、中庭に来ていますけれども、ここにも、いくつかの花が咲いています。ちょっと上を見てみますと、逍遥の8階建ての校舎が見えますか。あれはね、真ん中のところなんですが、屋上もありまして、ちょうどあれがロボットの顔のように見えますよね。こう四角い口があってね、こう角が生えてるみたいなね。オリドちゃんとか呼んでた頃もありますけどね。はい、では、目線を下げてもらって、ここにこれは立派なタンポポですね。じゃあこれをちょっと取っていきましょう。アリも来ましたね。あとは、ツツジが綺麗に咲いていますので、ツツジもちょっと取っていきましょう。ツツジを、皆さんが取るときには、人のお家のお花をね、取ってはいけませんよ。公園とかね、取ってもいい場所のものに、しましょう。あとはでクローバーとか咲いていますけれども、なかなかちょっとこれは分解するのは大変かなと思います。とこういう小さい花もね咲いていますね。もし細かい作業もっていうことでしたら、こういうものにも挑戦をしてみてください。あとは桜をちょっと探してみましょうか。はい、実験室のですね、脇に咲いている桜もまだね、綺麗に咲いていますので、これをちょっと分解してみようかなと思います。皆さん桜ね、この間も見てみましたけども、ちょっとね、花びらがあってっていう、これをね分解してみましょう。
花びら5枚。これは大変だな。これはちょっと大変。こうですね。いや、皆さん、これをメッシですね。いろんな長さ。